はい、どうも皆さん、トライアングルです。白猫プロジェクト、今回やっていくんですが、白猫プロジェクトの多分実況って、ほとんど僕、やったことなかったと思うんですが、プライベートで、実はちょいちょい、白猫プロジェクトやっておりまして、で、ありがたいことにね、ね、こちら、バール、まあ、入手することができまして、んで、あとね、画像合ってるかわかんないんですけど、なんと、クロカと、ピラウ、なんと、10連で2体出てくるっていう、ちょっと神引きをさせていただき、んで、最近だと、フィエゴとか、まだちょっとね、レベルは、フィエゴは上げたか。でもちょっと新キャラなので、まだちょっと、この新キャラ2体はちょっとまだ、レベル上げれてないんですが、まぁ、ちょっとイベントね、ガンガンこれから、さらにちょっとやる気が出てきましたので、やる気が出てきたというか、もう鬼滅の刃のコラボが来るんですよ。はい。確定しまして、ね、それで、今回ちょっと、戻ってきたって言い方あれだけど、ちょっとこれからがっつり、やっていこうかなと。実はもうコスト見てもらったらわかるように、本当にイベントをちょいちょいやっていただけなんですよね。本当に。なので、まあ、ちょっと裏で、28日に鬼滅の刃コラボがあって、どうやら、ルイ君、まあ、僕の大好きな敵キャラなんですけど、ルイ君が、の、ステージというか、が出てくると思うんですけど、で、そこで皆さん考えてみてください。鬼滅の刃の、まあ、雲のシリーズ、雲編って言っていいですか雲編の、多分、その、敵が出てくるわけじゃないですか。ってことはですよ、ごめんなさいね、一人でテンション上がって。僕ね、メジャーっていう、まあ、アニメが大好きで、一応もともと僕中高と野球やらせていただいてたんですけど、そのメジャーを始めたきっ、野球を始めたきっかけがメジャーで、それの茂野五郎くんっていうところが大好きで、それの声優さんの森久保さんが大好きなんですよ。ナルトでいうカカシじゃない、ごめんなさい、シカマルね、シカマルとか。まあ、本当に、まあ、知らない人がいないぐらいの多分有名なね、森久保さん。その方が声優やってる、善逸と戦った、雲いるじゃないですか。お兄さんか。その、雲も出てくるかもしれないってことは、声優が森久保さんかもしれないってことなんですよ。もうそれがテンション上がって上がって仕方ないんですね、本当に。ごめんなさい。はい、気持ち悪いですね。じゃあ行きましょう。今回、イベントで、しかもですよ、その声優さんっていうことで、ちょっと声優さんつながりで、ちょっと今回やりたいのが、はい、兄貴。はい。西川兄貴が、まあ、仲間になると。はい。まあ、結構これは、なんかね、某、白猫で有名な、実況者さんの動画とかで一応見たりはしてたんですが、まあ、僕はもう西川兄貴が大好きで、もちろん、西川さん単体も好きなんですけど、西川兄貴と水木奈々さんのデュエット曲とか、あと、アビングドンボイスクールが好きで、ジャップとか、もうそこら辺も好きでさ、本当に西川くん、大丈夫イベントクエスト、イベントクエストね。はい、わかりました。ごめんなさい。ちょっと待ってね。あ、これか。これね。はいはいはい。これで、西川兄貴を入手することができるので、やっていきましょう。多分ね、そんなに難しくないと思う。で、キャラクターは今回西川兄貴を使うと。一人も倒れずにクリア。600V 以内にクリア。ライブを盛り上げ。ライブを盛り上げよう必殺技使えばいいってことかな。そっか。今回バール使えないのか。ちょっとバール使いたかったんだけどな、個人的に。まあ、でもちょっと、兄貴使っていきましょう。はい。まあ、白猫、本当にほぼ初心者なのでね。ちょっと全然、プレイとかはちょっと期待しないでいただきたいんですが。まあでも今回かなり簡単っていうか、らしい、強いな。まあそりゃそうか、こういう強い多分、キャラクターにしてるんだろうね。攻撃方法は結構あれかも。範囲は長いね。こういう武器だからか？いや、いいね。ちょっと声を聞かせて。兄貴。ちょっと兄貴の必殺、声聞きたいからちょっと、あれちょっと待って、あれこれ走れない？もしかして必殺技いこうか。かっこいい。おお、かっこいい。あ、なんかすごいあれだ、ライブ中の兄貴みたいな感じ。わかるかな、多分西川くんのライブ行った人だったらわかると思う。ね、西川くん、兄貴ってね、その普段とライブ違いすぎません？多分分かってくれると思うんだよね、そのライブ行った人とかだと。普段は結構、おとなしいんじゃないけど、なんか、男らしいって感じだけど、なんか、ライブだともう、猛獣になるんですよね。いや、強いなー、兄貴。ぜひ使いたい。そうだ、これさ、解除って、あー、できた、できた、オッケーオッケー。クリーンで解除か、一回。そうそう。まあ、全然あれだね。本当に、まあ、レベルも、ちょっと段違いだから、まあ、強さを、なんか、まあ、見せつけてますよ、みたいな、そんな感じな気がするな。はい、オッケー。
で、これ、ちょ、はい、さよならさん。最高だったぜ。いやー、ちょっと待って、これ音量はもうちょっと上げようか。もうちょっとうるさいかもしれないけど、ちょっとうるさいぐらいでいきます。ボス誰？大丈夫、水木奈々とかじゃないよね。これで水木奈々だったらやばいけど、水木奈々3でね。3はつけましょう。ごめんなさい。こっち行ってみるか。第二必殺技？そうだ。もう余裕じゃん。必殺技とかの問題じゃないじゃん。盛り上がっていこうぜ。あ、もうちょっと、もうちょっと聞かせて。ちょっと黙ろうか。ちょっと黙りますね、クリアしたら。ちょっと、声聞きたい。黙ります。みんなで、一つになろうぜ。かっこいい。はい、ということで、まぁ、今回ちょっとさらっとね、動画の説明になってしまったんですけど、鬼滅の刃コラボが、まぁ、来るということで、まぁ、ツイッターでも話題になっております。まぁ、正直、ね、なんだろう、白猫がね、有名な実況者さんとも話してたけど、まあ大体モンストパズドラ白猫の順番だよねっていう話をしてたんですけど、意外とパズドラじゃなくて白猫先でしたね。まあでも世界観的に確かに鬼滅の刃合いそうな気がするんでね。だから多分これから白猫の動画が増えてくるんじゃないのかなと思うんですけど、先に言っておきます。28日、ちょっとね、白猫と実はね、青鬼オンラインも新しい新イベントがありますので、どうなんだろう、白猫によるんですけど、多分15時に投稿できたらしたいと思います。28日の15時にね。はい。で、もちろん、10万円用意いたします。出るまで回します。全キャラ。はい。なので、見てくださると嬉しいです。本来はね、にゃんこ大戦争で、それぐらい使う予定だったんですけど、にゃんこ大戦争がさんがまさかのね、エラの呼吸だったので、エラーの呼吸だったので、まあ、白猫に、その分を費やそうかなと思いますので、ぜひ見てくださると嬉しいです。全部揃えます。多分4体ぐらい出てくるんじゃないかな、新キャラ。まあ、多分、普通に言うと炭治郎、善逸、ねずっこ伊之助かな、多分。ジャンプチと一緒のような感じだと思う。忍さんとかまだ柱が出なくて、その4人だと思う。で、まあ、ルイとか、雲編のキャラクターが出てくるみたいな感じだと思うからね。いや、楽しみだなー。僕、イノさんとか大好きなんだよ。善逸役のね。あとね、キトンさんもね、めっちゃ美人じゃないですか。やめとこう。そろそろ本気で気持ち悪がられるわ。はい、ということで。じゃあ今回、この辺りで終わりたいと思います。ちょっとランク、これからちょっとがっつり上げていきますので。何卒、初心者ですが、よろしくお願いいたします。じゃあ、お疲れ様でした。バイバイ。